開きかっこ秘宝閉じかっこ韓国で日本人妻韓国に住むのが怖い。日本車を石で破壊。車の持ち主が日本人なので、反日感情の事件かもしれない。引用。韓国で反日事件が発生。日本車を石で破壊。日本人妻韓国に住むのが怖い。車の持ち主が日本人なので、反日感情の事件かもしれない。世界の憂鬱海外、韓国の反応より。記号アンカーと自覚庫。景気道のあるアパートで誰かが、駐車した日本製乗用車のガラスを破損して逃げました。被害車の持ち主の妻は、日本人なので、反日感情のためではないかもしれないと恐怖を訴えました。開きかっこ記者と自覚庫。景気道上南市のあるマンションの駐車場。乗用車の後ガラスは粉々になって、黒いガラスの破片は路上に散らばっています。車を止めて、一日で起きたことです。ガラスを破壊されたこの乗用車は日本製です。被害者は誰かが故意に壊したものとみて直地に警察に申告しました。警察は、石をわざとガラス窓に投げたようだとし、最近、官費葛藤と関連した犯罪なのか調べていると明らかにした。警察関係者、周辺の防犯カメラなどを通じて容疑者を特定する段階だとお考えになればいいと思います。反日感情によるものであるかは、捜査をしてみなければ確認できない状況です。被害車種は、日本製乗用車だという理由で攻撃の対象になったという考えを拭えませんでした。5年前、一緒に韓国に来た日本人妻は不安で震えています。被害乗用車の主人、顔文字、しかめっ面、妻が、自分が間違ったことはないのに、こんなに犯罪に遭うことになり、少し韓国で暮らすのが怖いトラウマができるようですと自覚庫。最近、日本の車が壊されたり、外車には旭日旗模様の落書きをした事件などが相次いであります。反日感情に基づいたものなのか、それとも最近の雰囲気を口実に操ったいたずらなのか、まだわからないが、明らかなことは、何の罪もない被害者だけが生じているということです。引用。開きかっこ韓国の反応と自覚庫。日本人に、韓国人が中国人と同じ水準だと思われてしまう。日本の悪口さえ言えば、強人でも愛国者扱いされるので、こんな事件が起こるんだ。罪のない人間まで、日本のものや日本人である理由でこんな被害を与える人間は無知な人間だと思う。愛国心で罪のない人に危害を加えるよりも、日本に行って直接右翼に何かしてみろ。情けない人間だ。こんな事をした奴は捕まえて厳罰に所さなければならない。これからは日本車を買わないでください。韓国車に乗ればこんな事はされません。不買と車壊しが愛国か。一般人の日本人を恨まず、安倍や安倍を支持する右翼を恨んでください。反日を煽る大統領を選んだおかげで、国が深刻な状態になっている。これは愛国じゃない、無知だ。こんな一般人に危害を加える事はやめましょう。国際関係は政治、経済的に解決するべきです。誇らしい韓国人の姿を見せましょう。感情的になってはダメです。日本車を壊すことと愛国心と何の関係があるのか。犯罪者どもよ。破損した犯人を捕まえて処罰してください。韓国は日本と違って、日本人に犯した犯罪も捜査して処罰します。どうか無知な行動はしないでください。こんな行為は愛国ではありません。いくら日本と仲が良くないというが、一般人に手を出してはならない。